先ほどのレースで120万円を取り越した松本バチコ、おはようございます。120万円をかすった松本バチコ、お願いします。120万円を。徳山と芦屋の朝にはね、宝が眠ってます。あタコ負け、ええ、取り返しましょう。タコ負け。はい、どうも皆さん、おはようございます、こんにちは、松本あきといちです。おはようございます。さあ、というわけでやってきましたけれども、おい、ユニコーラッキースリーセブン地区店さんでございます。お世話になってます。まま逃げ、また戻ってきました。ありがとうございます。もっか練習中だったと思うんですけど。そうなんです、九州のこのユニコーラッキーグループさん、今年無敗と。うわ、何打ちかいね。まあ一応僕は今日ね、まあもちろん抽選だったら、バルブレイブ、はい、で、バルブレイブで、はい、できれば、アプリと対決したい。ね、アプリと対決入ってますよ。じゃあまあそれを食べなかったら忍びも行こうということでいいですか。そうですね、私はまだ忍び魂を諦めていない。忍び魂の神速を諦めてない、はい、皆さん、結構周りでですね、忍び魂から脱落していく関係者の方が、仲良い人たちもいるんですけど、私はまだ諦めていない。まあ、早速ではございますけど、はい、抽選受けてちょっとあれしな、そうですね、それ次第ってことで。狙いはバルブレイブ。いやー、まだね、胸の高鳴りが止まりません。そこまで熱い勝負してると僕ら知らないから。オープニング撮ろうよって言ったら、ちょっと待って、ちょっと今ちょ一列見せて。ダキダキして、ダキダキ、心臓がバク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 。一旦聞き直して、気を取り直して勝負に行きたいです。よし、じゃあパチでは勝とう。はい、張り切って抽選いきます。はい、まずはじゃあ見に行ってみようか。頑張るブレイブだよ。あー、すごい。無理じゃないか。俺満席か。あ、奥が空いてる、奥が空いてない、奥が空いてる。あ、もうここにすら広いし。はい、すごくいい、すごくいい。グッドグッド。でも結構あれだね、みんなちゃんと台選んでる感じするね。どれでもいいぞっていうわけではないんだね。取れました。オッケー。さあ、それでは、はい、エレン、これが噂の、沖さんと木村さんから買ってもらったバルブレイブの、アプリフルカスタムです、はいはいはい、これだから松本バッチ君と一緒で、設定はこのランダムにできるんですか。できますね、ランダムの方がいいよね、1,2,3,4,5,6 の不明ね。そう、不明じゃないと面白くないよね。コンプリート機能オンで最後に答え合わせできるでしょ。できる。あー、それで勝負しようぜ。設定完了。じゃあちょっとね、置くとこないんで横画面になっちゃいますけど、はい、こちらで、まあ、途中経過をね、そうそう、何か、ね、何か当たったりしたらちょっと覗きたいと思います、うん、アプリカでも鬼引きで、鬼引きで6引いてたらウケるけど。まあ可能性はあるよね。さあ、今日は誰からかな。京都 V チャレンジはまだ、あ、あ、違うか、びっくりした、噛みつきステージだった。アプリ氏は前兆っすね。アプリしも朝のモードに恵まれないとハマるからね、これ。これハマるから。やっぱ本当ね、朝運ですよ。うん、完全に、そうだね。今日はお昼は豚骨ですか。私が前回来た時に、これもう天一じゃんって言った美味しいラーメン屋さんね。ピリついたピリついたラーメン屋さんね。いい意味で言ったんですけどね。おいしいは定位置みたいじゃんって。分かる。だって後々気づくと、ね、我々は分かる。後々気づくとね。そう、我々は分かるっていうね。
我々はそのいい意味で近くが褒め言葉で言ってるっていう、好きな食べ物で例えたっていう、その付き合いが長い人たちは分かるけど、そういきなり来てる人はいきなり来られた人のお店はやっぱそう、ね、おや言ってくれた方がいいと、はい、皆さんあのプライドありますからね、自分のお店にね、そう当たり前ですよ、それはそうですよ、うちの味っていうのがありますからね、あたと気づきました、失礼しました、あ、今いいですよ、別に、はい、どうぞどうぞ、今、はい、いいですよ、はい、ありがとうございます、すいません、わざわざお仕事中ですか、ありがとうございます、お仕事頑張ってください、ありがとうございます、これファン対応中にあのアプリ氏の差がつくからね、ちょっとね勝手に負けていく未来もあるからね、アプリ氏が、そうだね、アプリ氏は何回転、まだ当たってなくない、222回転、ああ2ゲーム、俺の方が先に当たるだ、多分これハマってるね、アプリ氏今普通に200のゾーン抜けて、俺多分これ200のゾーンで当たるから、多分、あ、外れるんかい、外れるんかい、一緒かい、今の100のゾーンだわ、あ、じゃあ次200は当たりそうか、100のゾーン2回来たとにかく食うタイミングがに恵まれないのと、うん、だからまずなんて言うんだろう、まあ、昼に食わない、昼はまあ外食で、外食になりますね、あれしてるじゃん、その仕事中だから、うん、で夜は夜飯に UFO ってまあないのよ、選択肢として、まあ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 、まあ、なかなか嫁さんがいない時とかとかだったらまだありえるかもしれないけど、ただやっぱそれでいてあのやっぱあの爆発的なカロリー、あー、なんでカップ焼きそばってあんな脂質高いんだろうな、揚げてるからだろうね、でもさカップラーメンって全部揚げてるじゃん、フライ麺で全部カップヌードルも、確かに、でさらにカップ焼きそばってスープないから捨ててんじゃん、お湯と一緒に油を、だから俺なんでカップラーメンより高いんだろうと思ってんだよね、ペヤングとかやばいよあれ、確かにやっぱ揚げてるからだろうな、いや全部揚げてんのよカップラーメン、カップラーメンもだってさ、セウンシーのやつさあえてノンフライ麺って書いてあるでしょ、うん、でもこうカップヌードルプロ、はいはい、タンパク質多めね、結構買いだめしちゃうんだけど、うん、あれすごいよな、270〜280キロカロリーぐらいしかないんだよね、そうだよ、ただまああのね、私は節制してないから言うけど、うん、あの普通のと比べちゃうと全然美味しくないよやっぱり、あのね残念ながらそれね当たり前なんだけど、普通の食ってるからですよ、うん、全然普通だからこれ何が違うんって思うんだよね、すごいなと思って、全然違いが、だからあの想像記憶の中のやつと比べるから、うん、全然違いが分からん、え、一緒なんだけどみたいな、そうタバコとかも一緒よ、1ミリだけ吸ってる時はまあタバコだなと思うんだけど、普通に7、8ミリとか10ミリ吸った後に1ミリ吸ったら味しねえってなるから、まあそうねアプリシも当たってません、まだ小屋がハマってるな、うん、一緒にハマってますね、あと結構な頻度で我慢してるのが、うん、あのまあ前それ今までぼちぼち食ってたからと思うんだけど、うん、コンビニのホットスナックね、あファミチキとかエルチキとかナナチキとかさ、唐揚げくんとかさ、うまいよね、すごいよね、セブンイレブンの鶏の揚げてるやつの種類すごくない、すごい、何種類出してくんのっていうちゃんと味違うんだけどさ、みんな久々にね、ファミチキ食うとびっくりするよ、なんでファミチキっておいしいの、めちゃくちゃジューシーなんだよ、いや知ってるよ、そういう記憶しかないよ、油売ってるんじゃないかなあれさあジューって思ったより油出るんだよな、こんなにって、でもさ、あれさ店によるよね結構、あ、まあ確かに、まあ、配られてるのはフランチェーズだけど、ここのファミチキ揚げ方なんだよ絶対、揚げ方だね、そうほぼ同じペースでハマり、アプリシめっちゃハマってるけど、君たちあの泥試合はいらないんだよ、泥試合はハマりたいけど、プラスの中の競り合いを見たいんだ僕は、羽田にもあのね、この間博多の福岡の空港にもあったよ、あんこの力って、俺だって俺ご存知あんこ大好きじゃん、あんこ大好きですね、俺もめっちゃ見てるからねあれめっちゃ見てるうわこれ松本パッチ君、あ、これは知らない、でも超好きでしょ、これ言ってるやつじゃん、うまそう俺あんこプラス洋菓子、これ松本パッチ選手が言ってるやつじゃん、これすごいね、あんこの勝ち、これ何、これアンプリンです、うひゃアンプリンですアンプリン、すげえ、空港のやつの空港あんこで調べて、ちょっとあんこの力じゃなかったかな、これはあんこの勝ちですね、
そう、ちょ空港がもらったのスペースあんこって調べてみて、空港スペースあんこ あるから絶対俺何回見たか分かんないから頭悪い調べ方だな。空港スペースあんこ、あんこの力はねえな。白い恋人の石屋が手掛けた北海道生まれのアンボヤージュってのがありますけど、ね、ちげえな。多分ねあれ期間限定とかだからね、うん、なんかさそのテナントみたいなの出してるのはそうちょいちょい変わるやろ。そう、それだ、それのシリーズだから多分ね、もしかしたらもうないかもしれないし、最近だからバターのなんとかっていうのがよくあるね。バターのなんとかってやつ。でもこれだから君からしたらこれ100点でしょ。これすごいよ。あんこプラス洋菓子、あんシュークリーム、これいただきましたこの間。よし、ついに当たった。これの方が先だな。アプリ氏より先に当てました。ただ9馬だな。いいね、アンプリンもやばそうだね。アンプリンいいね。さあさあさあ、なんか引いたね。おっしゃ、熱っ熱っ熱っ。あースイカガセ。普通のリプレイが出ないな。やばい。ガーッ、あ、引けない。アプリしか共闘入りました。やばい、アプリしか共闘入りました。アプリしか共闘です。私は失敗。当たった当たった。アプリし当たったって。誰だった、誰だったんだ。高めボーナス通りました。は入るかどうかだけ見張ろう。松本真希選手、はい、アプリ氏が超ハイスピードで、いやね俺持ってる、あのね無理無理無理、これ絶対いくから俺、超ハイスピードです。これうますぎるって。ああ、だって相当余るよこれ。相当余るよね。ただね、まあ、やっぱね、いきなり一発目から成功してさ、しかも決戦じゃなくて革命引っ張ってきてる時点でさ、もうやっぱちょっと打ち手が引き強いよね。俺と真逆だもん。俺だって成功しても決戦だもん、どうせ。どうせ俺マジって決戦ばっかだもん。決戦によるとやっぱ勝てないよ、バルブレイブは。やっぱり当たり前ですけど。はい、いったいったいった、はい、いったいった。ワロスワロス、はい、下パネ消灯しました。アプリでも下パネ消灯するんだね。これだって歌もちゃんと流れるからね。すごい、あのフルカスタムっていうの、あの全部全部入ってるから。さあアプリ氏がラッシュまで到達しました。3連できるのかどうか。はい、ずるいよ今。だからアプリ氏がサマイがマイナス369枚。俺3万まくるでもうさあ連チャンできるか。アプリ氏8765。さあ、あやばいぞ。うい、タコス3発じゃねえか。ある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 。タコス単発だ。はい、単発。リアルだなおい。単発、あの立ち上がることなく始めてますけど、その後も。強いな。ハートが強い。おお、引き戻した。3ゲームぐらいで、3ゲームぐらいで引き戻した。すぐ引き戻した。あんな引き戻す人いないよ。すぐ引き戻したよ。びっくりした。うわ伸びそう。今の引き戻し早すぎるだろ。3ゲームぐらいで引き戻したぞ。ズルだよ。いやそういうズルとかは入ってないからね。引きだから。ほら、絶対そうだよ。絶対そうだよって何？ここで連チャン伸ばせないようなやつが、ストーリーじゃないから。ここで連チャン伸ばせないようなやつが、あんな気持ちできない。そう。革命ボーナスのあの引きの強さとあの引き戻しの速さ、うん、これ絶対引き強いやつ売ってるよ。はい、アプリシリーチ、リーチ、リーチ。リーチ、超革命リーチ、あ、行きました。超革命ゲット、超革命ゲット、すぐ行ったよ。パララパララ、超革命ゲット。あ、なんか引いてる。まあ、ここからドライブが出るかどうかだよね。引き戻しで行きましたね。俺も一発でその超革命まで行かないとかなり離されるな。そうだね。いや、200のとこもこれ当たんねえな。しばしだな、俺はしばし我慢だなこれ。さあアプリが6連目をかけて
あら危ないよ、まだ大丈夫だよ、さすがに危ないよ、アプリを、あ、違え、うわ、分岐いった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 、うわあ、一応あれだ、いや、これフリーズしてんだよ、フリーズしてんのか、まだリール回ってないからだって。さあ、どっちをチョイス、パンパン、パンパン、V 狙わない、 V 狙わない、 V 狙わない、すげえ、 V 狙わねえ、枚数的に損しないんで、もうタイプの人だ、いや、今高速、うん、高速的親父打ち、そう、負けてたまるか、こんな無機質なやつに、高速親父打ち、パンパンパン、パスロだって熱くなって乱暴だってことを教えてやらないとならねえな、こいつは。え、それ投資君いくら、これがなくなったら3万、3万今2万8000円、アプリスともうあの1500枚ぐらい差が、いや2000枚、2000枚差が開きます、まあ、そうだよね、今もう500枚出るから、そういうことだよね、終われ。さあ9連目をかけたレンちゃん、アプリス早く打ち、あー一通った、9連、しばらく連するな、これアプリス打つの早すぎて、あの3、2、1って数字が追いついてないもん早すぎてよわー、レンちゃん腹切り出た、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 うわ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 、100じゃん、しかも腹切り出た、100だ、あ、よどみない、10連、うわー、こうせってくせー圧倒的な敗北をきつ可能性がある、展開良すぎるだろもう今の段階でも随分もう、随分もうずるいもんずるい、まあここまでは別にね、あの引きでなんとかして、もう随分ずるいよ、引きでなんとかしてるじゃないですか、だっておかしいじゃん、何がこっちでも同じように抽選してるのにさ、いやいや、チャンスを負けちゃったから、なんで間にもう高々1時間で3000枚も差がつかないからおかしいじゃん、逆になってもいいわけでしょ、まあ腹切りダイブ出ちゃったからな、いや早くちょっとアプリ君終わってくんないと、ちょっと勝負にならなくなっちゃうよ、あまりにも強いって。さあレンちゃん、アプリシのレンちゃん、余裕あるな打ち方に、2ゲーム目、あ、2ゲーム目もダメ、終わるぞ、終わる、3ゲーム目、あー終わった、終わった、はいや見えなかったよ、枚数終了画面、終了画面飛ばすタイプ、はいや、カメラで撮れなかった、カメラで撮れなかった、設定制作がしないタイプ、ただ1617枚プラス、おいマジ俺もう3万5000だぞもう、おいマジかよそれは、まあ、アプリ関係ないんだけど、それは引き戻し終わってんじゃねえかてめえ、しれっと終わってます、言えよ、おめえの通常時なんか映してやらねえ、充電だ充電当たるまで上で、お前は充電だ、ああ俺の出番だバカ野郎、どげるやっとやっとやっと俺の出番だ、長かった、ここは当たります、しょ、おーいいね、アキラだ、おーいいね、しょうこちゃんこれ出ちゃう、スーパー3万と7000円。3万7000円。絶対取るぞ、マジで。1050。あ、惜しい、あ、惜しい、1054ゲームです。1054。1054ゲーム。絶対取るぞ。これ失敗ダメよ、松本ちゃん。オッケー。松本ちゃん、これ失敗ダメよ。これ失敗、もう、死の獄だ。僕、めっちゃ笑っちゃうよ。これはさすがに。ここ失敗はさすがに地の獄だね、リプレイが欲しい、あっち、あーはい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 、あっち、37本、アキラのねエースは熱いです、やっと取った、さあ革命ボーナスちょうだい、よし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 、ね、よーし、あぶ、あぶねー、これも熱い熱い、あぶねー、俺もこんなあれよ、朝から革命ボーナス取れるのってなかなかないから、あ、いいぞ、チャンス、逆転のチャンス、ここは絶対入れなきゃダメですよ、あ、いいね、出てるよ、出てる出てる出てる、
ベル出てる感覚あるよ。残り11ゲーム。あーいいよ。あーチャンスもあっち、赤チャンスあっち。あー激アツ4つね。もうほぼほぼよしよしよし、まあここよ、そうか、作者か、うん、ここは大丈夫。これはもうほぼほぼですね。はいはいはい、あと2個。はい、よしよし、あと1個。よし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 、あぶんね、意外とギリギリ、意外とギリギリ、2回外れだった、危なかった。危ない。 OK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 。さあ来ました、行ってこようか。アプリはハマってます今。よしよしよし、さあどうだ、まともに連チャンしてくれるかどうかだな、ここから。よし、はい、プリッシュはこの単発から3ゲームくらいで引き戻してましたから。確かに引き戻したね、はい、おいマジかよ、頼む引き戻してくれ、俺も引き戻してけろ。この引き戻すバルブレイブの一番嬉しい瞬間って、この引き戻す瞬間じゃねえかな。わかる、超わかる。なんだかんだ言ってあと1個だったのにっていうタイミングの引き戻しも嬉しいし、こうやっていきなり終わったやつの引き戻しも嬉しいし、結構伸ばして、わあまあまあ出たなのは、おお引き戻した、そうどんなタイミングで引き戻しても嬉しいよねっていう話を。いやー来たー、嬉しいよね、嬉しい、これはね神引き、嬉しい。だから条件一緒ですよ、アプリシと。あ、確かにアプリシの引き戻しから嬉しい、すごく嬉しい。さあこれ絶対超までいかないと、すごく嬉しい。あ、ただアプリシがチャンスゾーンへ雷蔵だな、そんなうまいことバカバカ雷蔵っすね。あ、バカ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 通んないでしょ。やぶね、いやーやっぱ引き戻しって嬉しいよな。共通ベル引いてね、あっちのか。はい、2回ミスったー、星順ベル2回ミスったー、ライズを相手に星順ベル2回ミスは絶望。うわ、アプリこれミスるぞ。いやもうさすがに無理でしょ、共通ベルでしょ、共通ベルしかないでしょ、もう共通ベルか強レア子役しかない。あー、アプリミスった、これまあまあ、あー、おっ、ランプがついてる、おい、さあ、あと1個。これは引き戻しにだいぶ助けてもらったよ。ナイスナイス、ここ超大事、今日の勝負どころ。よし、よし、いった、ねえ、いった、ついに、よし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 、昇格名まで来ました。よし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 、よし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 、これは縮まるぞ、これは縮まるぞ、どこまでも行け。さあどんどん行こう、腹切りドライブまで。ほい、こっから 90%。
来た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 、アプリより早く来た、今週まあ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 、アプリより早く来た、早い6人目で来た、うわドキドキする、これはドキドキするぞ、これはアプリより上を行ったぞ、可能性ある、でここで期待のプレッシャーに押しつぶされて落とす、大体大丈夫、今の50だから、いや50も設定差ある、大丈夫だから大丈夫大丈夫、50だからと思っといた方がいいから、いや、胸躍るからやっぱり期待しちゃう、取らぬタヌキの川山用を始めて、ここで終わらせるんですよ、アプリ爆ハマりだな、あーでも京都、京都来た、サキだ、京都来た、サキちゃん、サキちゃん来た、当たりそうだな、サキちゃん相手だったらまあまあ当たるんじゃない、うわちっちゃい、あーもう当たってる、もう当たってる、もう当たってるよ、当たってるよもう、あーでも決戦ボーナスだ、見てやるかしょうがね、ミスってるミスってるミスってるぞ、ミスってるぞ、よどみなく、あミスったストレート負け、アプリシストレート負け、あでもなんか画面出てた、はい残念、はい、ストレート負け、あこれ逆転できるぞ、はいそれは俺の仕事、それ今までの俺、逆転できるぞ、よしいいぞ、不遇な展開を代わりにこいつにやってもらうことによって今まで俺はそれをやっていたと、交代だと、そう、いよいよ俺の番だ、えいイージー、一回出てきちゃうともう毎回期待しちゃうよね、20ありがてぇ、あっつあっつ、おやーっつ、でかいよなレンチャン、あれで取れんの、ナイスヒット、でかいこの20、20もでかい、ナイスヒットだよ今のは、差が縮まってきた、これ恐怖心との戦いだ、あっうめえ、うまい、いけてる、10連反発から引き戻しからの10連、ねえすねえす、レディーゴー、うぅ来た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 、これ設定あるぞ、これいるぞ、これ多分設定あるぞ、これこれあるぞ、おいこれあるぞ、おい大事に行こう、これはあるぞ、チャンス、明らかなチャンス、そうね、構えまくってますね、プラスになりましたね、アプリはまだハマってます、うめえ、多いなこれ、これで逆転かな、よっしゃ、うん、よいしょ、はい、17連、うん、うわ今日はここの着地がミラクルヒットしてるわ、いいよ、うわー来た、超えろ、なかなか今日は100は認められない、ただ3回目、18連で3回、相当多いんじゃないでしょうか、強いよ、18連で3回、かなり強いは多いんじゃないでしょうか、か
り強いぞ。今まで打ってきた中で一番のハイペースで出てるのでは。やば、これでも3000枚いきますよ。アプリシがプラス600枚なんでだいぶ離れましたね。いやー、有効ラッキーさんとのこのバルブレイブの相性えぐいな。バッチは確かにえぐい。いつも3000枚ぐらい出してるもん。ただやっぱあのなんていうの、ポテンシャルを出し切れてるかっていうと、今までそのしょぼ勝ち、せっかく出したのに飲ませてるみたいな。ただ徐々に徐々に上がってきてるから苦手意識が薄れつつある中で、だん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 形になってってる感すごいもんな。いいね、リハビリ。もうあのバルプレイの苦手な方は九州遠征をぜひ皆さん本当ですよね。カンフー習いに中国行くみたいなもんだから。3000枚よいしょ。欲しい。はぁー、戻ってきてくれたラブ。回収量が18年、まあ、まあまあの結果でしたね。これでもだいぶプラスになりましたね。1300枚ぐらいプラスかな。安心できる枚数ではないけどね。ちなみにアプリ氏がね、今ね、チャンスゾーンミスってました。あら、負けてました。アプリ氏のプラスが今ね、560枚まで落ちてます。じゃあちょっとここで飯ですね。じゃあアプリ氏も休憩させてあげますか。頼む、引き戻してくれ。もう一回やらせてくれもう一度この続きを、夢の続きをやらせてくれ。あ、やべ、アプリを起動しないと。確かに。よし、実践開始。アプリシも実践開始、はい、さあ引き戻し。引き戻したらすごい。引き戻しつつ引き戻しってことだもんね。そう、たまにあるよね。あるあるある。頼む、引き戻してけろ。いや、ほんと豚骨ラーメン食うようになって、うん、豚骨ラーメン好きになったな。いや、美味しいよね。だってさ、向こうで暮らしてるとさ、うん、豚骨ラーメン日常的に食うタイミングってあんまないじゃん。意識して食べないと。そうね、まあ、一蘭とか行くぐらいだもんね。そうやっぱあれですね、本場というかね、その土地に入るとその美味しいものに合うから好きになりますね。そうですね、まあ、ジンギスカンとかもそうだったもんな。一時だからさ、めっちゃ北海道行ってたからね、ジンギスカン超ラブ。ジンギスカン食べるようになって、うわ、ジンギスカン好きだわ俺って言って、うんうん、好きになって。で、豚骨ラーメンも本当それだな。なんとね、かの札幌の名店だるまがね、上野に登場するんでしょ。7月かな、御徒町だっけ。うん、そのあ、おお、いい、来た御徒町強中サンキュー。やっば、あ、マジか。これは松本バッチ選手、今日はラッキーボーイ。ありがとう、えぐ、ありがてー。よしよし、これだって超革命ラッシュに戻るわけですよ。ありがてえよ、これアプリしたらもう大差つくよ。ありがてえ、ただただありがてえ。引き戻し、あ、うわ、しかも歩きた、やべえ、出ました、エグ、しかも抜けた、エグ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 、引き戻しドライブ来た、ハイパーラッキーボーイ。これあの九州の地で初めて出会ったあの引き戻しドライブね。やっば、引き戻し一発目ドライブ、もっと欲しいもっと欲しくなってる急に。引き戻し、こんなんいいんすか。いや、マジだマジだよ、こんなんいいんすか。引き戻し一発目ズルだよ、ズルだって。九州のバルブレイブだけどうかしてるって。えぐ、どうかしてるよ。マジ3000枚ぐらい持ってるでしょ。嬉しみ、うわ、これはやばいわ。昇格名バック腹切り100、
だから19の4、そう19の4、今日はおまん狙えるんじゃないかこれ。いやどうなの、こういう時かい、夢のおまんまい狙えるんじゃない。いよいよ俺もバルブレイブと和解する時が来たのか。もしかしてなんだけど九州に定期的に来ることによって、うん、好きになるの豚骨ラーメンだけじゃないんじゃないんですかってこれもまた本場で打つことによって全然味が違うってなるんじゃないんですか。いやこれは味違うな。嘘だろ、 V と V でウィンアンじゃんこれマジで。本家のビバビクトリーウィン見てきたばっかりだから、ね、ビバビクトリーウィンだからバルブレイブで超使えるじゃん ね上完全にビバビクトリーウィンだからね、それね、もうまたバルブレイブを打ってそれやるお仕事ねすればいい、うん、それやってればいいね、うん、ベンチャーするたんび振り向き様が本家だっていうことで確認取れましたね。あそうですね、そう正面向きやることはほぼないとアプリ氏はがぜんハマり中、これはやばいぞ。あ、アプリ氏がアプリ氏が決戦やってる。本当だ。アプリ氏が決戦やってるって。一緒に追い上げてきてる。ちょっと焦ってくれないと。ああ失敗する。アプリ氏が失敗するよ。たまには失敗せ。アプリ氏、いい勝負にしてくれよ。戦ってるな。お。お、思ってる。あれ、あと1個？あと1個じゃない？あと2個。あ、成功。1回ずつ。あと1回、あと1回。あと1回。あと1回、あと1回。おお通した。やろう。やるじゃん。勝負か。まだプラス3枚なんだけど。確かに460枚。さあアプリ氏追いついた。さあ腹切り合戦対決ですよ。よし、まあ、先行はわしになりそうだな。それでは一足先に私が腹切りチャレンジですね。さあ来い、行くとこまで行け。あれ、怖っ。あれ、あぶねえ、あぶねえ、怖え。もうこっちで始まったのがすげえフラグだったじゃん今。20連。怖っ。今度はアプリの方が、さあアプリ氏が、まあ、とりあえずね、向こうは超じゃねえから超革命には行ってくれないとね、勝負になんないよ。勝負になりませんよ。おい、ゆれちゃん。おお。さあこっちも勝負。おっ。終わるわ。これ引かねえと終わる多分。なんかね。連チャンする時早いからね。2回連続で最後の1ゲームまで来るのめっちゃ危ないと思うんだけど。めっちゃ危ないと思う。ちょっとさあアプリ氏がイメージさせてくれ。2連目をかけてイメージさせてくれ。頼む。アプリでイメージ。あーうますぎる。ナイス、わかった。チャンス目を引いた。なるほどな。チャンス目を引いた。おい、マジかよ。まあ、腹切りして700。2回だよ。700枚か。もったいなさすぎる。いえ、もう一回引き戻せばええやん。お、ほら。やらせなの、やらせなの、本当に。1ゲーム目だぞ。やらせですか。こんなことある。3連続。マジ。しかも1ゲーム目。やらせですか。アプリ氏が終わる。アプリ氏が終わる。おいおいおい、アプリ終わった。アプリ終わった。何3連続引き戻しとか。また。あ、びっくりした。危ね、危ね、音が、危ね、音がしたか。
アプリシアまた通常です。こんなことあるっていう展開だね。なんだこれ、3連続、しかも1ゲーム目ってことはもう抽選1ゲーム目通したってことでしょ。もうあの何分の1かのやつ、活動抽選に勝った。うわーすんごい出そう。もう油断せずいこう、油断せずいこう、うん、よっしゃ、うわうめえ。そこですげえ引けてるな今日。引けてるね。そこで5連分ぐらい取ってるもん。そういうの大事なんだろうな。いやそうでしょ、そりゃレアコやっても入れての継続率だからね。この設定のが引き戻すのかな、わかりません。そればかりはわかりません。超ラッキーじゃない、終わってから超革命あと3回。すごくね、超ラッキーですよ、シンプルに。さあどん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 、ここまで来たら行きたいよ。そんなにいいんですか、ここまで。うん、もう嘘んってぐらい腹切り出てこい。薄いだろ、なにこれ。うわ惜しい。また引き戻しあるから。確かに、うん、まだ引き戻しあるから。3回あったんだから、何度でも繰り返す。松本バッチ選手が3800枚ってことは2000枚プラぐらいでしょ。2000枚プラでアプリ氏がプラス400枚でしょ。だからその差1600枚ぐらいなんですね。まあまあ確かにワンパンでひっくり返るはひっくり返る。感情の起伏が激しい。いまいちね、そのめちゃめちゃ出てる人みたいな突き抜け方できないよね。あれは難しいよね。次ラスト頼む。あー戻さない。あーなるほど、もう一度やり直しになった。これでまだ決戦やってないっていうかアプリきつくね。決戦3連打だよ。いや俺でもね、俺あんなよ、いつも失敗してるやん。バカなんじゃないのマジで。使えねえ援助だなあいつ。全然知らねえじゃねえかよ。放課間の間で漫画めっちゃ読んだ。布団入って iPad こうやって読んだの。でただ何巻か読んじゃったから、うん、今何時か分かんねえけど怖えから目覚まし、あの時計見ずに寝よみたいな。あー結構うもう2時なんじゃないみたいな。もしかして今もう明るいんじゃないみたいな。あれアキラやってる。うわ3人共闘してる、珍しい。マジマジマジ、俺1回しか引いたことない。我々が普通に漫画の話をしてる時にアキラとアキラとキューマだ。あっつい、あっつい、あっつい。頼むアプリ氏に革命ボーナスを。共通出る、地獄すぎない。4連決戦ボーナス地獄すぎるだろう。いや俺マジこんなだよね、もう本当に。頑張れ、ちょっといい勝負にしてくれ。いけいけ、その前通すと。よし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 、ラス1ラス1。あと1個だ。右か右か。うわしかしバカなんじゃないこつ、マジでバカなんじゃないの本当に。何やってんの、ドゥドゥー、何やってんだよ。勝負なんねえよ、どんまい。勝負なんねって。また天井送り、企画倒れだよお前。失格。お作者だ。529ゲームね。
よし、さあ、ゴー。あ、え、なんか引いた。お、お、当たってる、外れて当たった。ラッキー、しかも革命じゃん。おお、なんも、ショールームなの。いいじゃん。よし、倒すな。いや、来てるな、今日。よし、いいぞ。4つもらえてる、ラッキー。いいペース。うわー、うめえ。畳みかけてくる。あっち、これは普通に引ければいける。大事に、おい、全部引ければゴール。これ入れる気持ちいいな。耐えた。しびれるな今の入り方。あの間の時間あるよね、2回ぐらい外れちゃう、シーンってしてるやつな。ぶねー、耐えた。 OK。 うわー、今日は調子いいな。これでまたね、いつ肌切れないも来てもおかしくねっつんだから。ほら出るで。この辺は簡単にね、この辺は簡単に、簡単に、簡単に、この辺は簡単に、簡単に、もう当たり前、当たり前、当たり前のように通す。な、単発からやってね、単発からやってきます。引き戻して、ドッグ引き戻していきますからだよこれ。さっきもそうだよね。そう、さっきも単発からだったから。ああ、引き戻してくれ、頼む。ちょっとアプリ氏はちょっと相手にならなくなってきちゃったな。いや、3000ゲーム回してマイナス19枚は耐えてるよ。まあ、耐えてるよ。ああ、ここか。ああ、消えない。あ、まだだ。こっちか。ああ、消えた。72ぐらいまで粘る時あるね。ああ、消えました。マジアプリ氏クソハマってんじゃん、マイナス収支になってる。言うて俺もだってそんな浮いてないもんね。経線まで打ってみて、これ。わ、さくちゃん。さあさあさあ、255ゲームね。今日はさくちゃんとも折り合いいいからね。え、ん、何これ。あ、あ、出た。さあきらだ、3人参戦だ。すげえ激レアなんだけど。次たまたま上で出て、たまたま上で出てたけど一回しか打ったことない。 うわ、しかも、あ、しかも、あ、もう外れて当たる。すげえ、すげえな。一回しかやったことねえよそれ。俺もこれが2回目だった。これもどうなんですかね、構成ってのが出るんですかね、あれ。どうでしょうね。うわー、今日はオール革命だ。すごいな、こんな日があるのか。すごいわ、こんな日があるのか。今日はしかもね、革命話も一回もミスってないですからね。そうなの、まあ、これが危ないね、今すごい。あ、これマリエじゃね。確かに今、あー、これで行かなきゃマリエだよ。これあの紫のやつ大体行くからね。
あ、マリエか。マリエだこれ。マリエだ。うわラうめえなお前。しかもなんか振るわないときにマリエなの。これはもうこう設定間違いない。確かにこんだけ連絡していかないんだもんな。うわよしよしよし。これは間違いない。天才的にうまくない。このちょうどダメなときにマリエ引っ張ってるっていう。リズムがいい。うまよしよしよし。完璧な流れ。よしさあ行ってこよう。ただ連中はそんな振るわないんだよな。ここだよね、やっぱこの1個目だよな。おいこの1個目なんだよな。ずっとかよ。おいなんじゃなんじゃおい。また単発だ。あのまともに引き戻した一発目のやつ以外まともに連してねえな。ちょっと結構差ついてるからアプリコに高速消化というブーストチャレンジあげようかな。おお、あげてくれあげてくれ。それ面白い。うん、超高速だとめちゃくちゃなっちゃうから、まずはじゃあ高速で。ああ、このくらいだったらええやろ。あー、やってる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 。あー、逆に超高速ってどんだけ速いんだろうな。高速もパッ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 パって進んでるよ。あー、すごい。チャンスゾーン超高速。失敗しそう、さきちゃん失敗しそう。あ、失敗した。あ、超高速だと、もうすごいよ、映ったから。これは無理だな、これもう。あー、アクセル引いてる。じゃちょっとしばし高速で。アプリシャ当たってる当たってる。ほんまや、アプリシャ当たってるって。革命ボーナスやってる。早すぎだと何ゲームかかる。あー、ペース遅い。あと3ゲーム、2ゲーム、1ゲーム。粘ってる粘ってる粘ってる。アウト。630枚で終わってた。630枚で終わってた。あー、もうあれ、もう調子悪い時が。あいつ全然ダメじゃねえかよ。自分を見てるようだ。あ、当たった当たった。革命ボラス上がってきたね。はい、ダメはいダメはいダメ。こいつまで使えねえわ。あれ、引き戻してる。ズルだ。ラッシュやってる、ラッシュ。いや、ズルじゃねえよ。おめえ3回連続引き戻してるわ。いや、ボーナスからの引き戻しはズルと見ました。あ、超革命いった、超革命いった。あいつすごい速さだ。腹切るドライブ出た、腹切るドライブ出た、腹切るドライブ飛ばした。100だ100だ。すごいスピードで出てるぞ。あ、もう並べよう。これ完全価格だから1800枚プラぐらいか。あ、1800枚プラだからあと1000枚出されたら並ぶな。で、俺減ってるから今。あ、終わる。あ、終わった。あ、終わった。14連かプラス1300枚。そしてすごいスピードで減っていく。さあ、頼むぜ。終わりか。そうだね、くそ悔しいな。なんか出し切らんかったね。共闘やってる、共闘やってる。あっちもうわーってなる。うわー、当たった、ずるい、当たった、ずる。あー、でも決戦ボーナス決戦ボーナス多すぎるだろう。あー、頑張れ、成功してる、頑張れ。今なら勝てるぞ。ラストじゃん、もう。あ、勝った勝った。ラッシュ今なら勝てるぞ、アプリ君。
頑張れ、いった、お、いった、いった、すげえ、聴覚ベラシいった、プラス3枚が1200枚超えれば君の勝ち、大逆転だ、大逆転、あ、いった、ハルキータイム、ハルキータイム、これ高設定っぺだ、ハルキータイムいった、うわ、100だ、あー、アプリ君の勝ちだ、100点負けした、なんじゃそら、これ高設定っぽいな、このハラキリドライブをもってアプリ君の勝ちが確定しました。さあ、いいな、このスピードで打てたら楽しいだろうな。いや楽しくねえだろ、どう見てもいや楽しくねえじゃん、楽しくなるよ、絶対打てんだったら、いや、この無理だ、押し順、押し順無理だろ、だって通常時めっちゃ速くて快適だよ、終わってんじゃねえかよ、終わってんのかよ、止めないと、止めないと負ける、止めないと負ける、もう速すぎて、ダメだ、止めないと負ける、俺が打ってる間は打てよ、お前も止めないと負ける、ダメだ、そんなお前だけその都合のいいところなんで取り切りやめ、お前が許されるんだ俺がやめる時は、松本まっちゃんどこまで打つ気なんだお前、俺がやめる時がお前稼働終了の時だろ、俺ここ、あ、200、うん、あ、アプリシ、危うし、アプリシ危うし、アプリシ、アプリシ危うし、このスピードで減ってったら超いい勝負してるぞ、あー、決まりました、決まりました、アプリシ、炎の引き戻し、おい、モード A って書いてあるぞ、ここに、くそー、モード A って何、普通な、ライブモードも見れるんよ、あ、さっき B だったな、テレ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 、ブーン、よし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 、終わった、終わった、終わった、2200枚、まだ分かんない、2200枚、まだ分かんない、あ、共闘やってる、共闘やってる、共闘やってる、あ、いいよ、ていうかね、アプリ君ね、雷蔵ばっか、当たった、決戦ボーナス、また、ここを突破したら多分アプリの勝ち、失敗すれば俺の勝ち、はい、成功、成功、まずい、ラスト、ミスで、ミスで、下っ端でし成功下っ端で点滅してたけど今え、なんなの、あんなのあるんだ、ウェイト中に点滅してたってことかな、成功、しかよ、あ、負けたよ、うわ、伸びるわ、伸びるって、あー、聴覚目いった、聴覚目いったよ、聴覚目いった、ずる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 、あ、聴覚目いった、負けた、結局まぐられたよこの展開で負けんの、マジで鬼引きじゃん、結局まぐられたよ、あ、まあここまでかな、ちょっとじゃあどうせ俺の負けだからこれちょっと、ハルキドライブ、ハルキドライブ、ハルキドライブ、ドライブ引いてんじゃん、あ、50か、さあ、あ、終わった、終わった、じゃあ終わり終わり終わり、もう引き戻しなし、引き戻しなし、そこももうダメダメダメ、通常時戻りました。さあ、というわけで私がですね、1008枚で、まあアプリ君はお見事プラス3352枚、はい、ただまあ彼はもう7000ゲーム打ちているのでこれコンピューターのパワーなんですけど、ちょっと見ていきましょうか。いや設定気になるよね、プレイデータ、うわ、頑張ったよね、いや頑張ったね、いきます、気になる設定、あ、初めから選ぶとエラーが多分見れる、初めから 5だ、へー、まああれぐらいな感じの設定は5でした、ドライブの感じだ、なるほどね、まあいい設定引いたね、負けましたね、まあまあいい勝負でしたわ、よし、アプリ実践ね、結構ね皆さんやってみるといいかもね、おもろい ね、そう、通常時とかね見てるの飽きないし楽しめますよと、はい、よいしょ、さあというわけで、時間ぴったりぐらいちょいオーバーですか、実践終了してきました、さあ、今日はですね無事バルブレイブが確保できまして、うん、アプリと対戦してきたんですけど、久々ですね、私の方はね、結構まあまあ調子良かったんですけど、うん、やっぱ伸ばしきれんかったっすね、なんかね、そうなのよ、なんかな、こんだけ挙動良くてだからね、まあ、一時期4000枚くらいまで行ったんですけど、最終的に流したのが2710枚、はい、で投資が3万7000円と1702枚なのでプラスの1008枚、うん、まあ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 、だからこれはまあもうちょっとね、もう一山持ってこれば、それこそ5000
下手したらマンみたいなねっていうぐらいのポテンシャルは感じる台だった。ドライブもいい感じに出てるし、いや、確実にいいでしょうね、あれね。覚醒も出てるしね。その我々はもうこの収録環境というか中で、うん、まあ、それこそ5000枚万枚目指すのであれば、うんうん、もうあのさっき一番最初のね3000枚出した、うん、あそこでそのまま行ききらないと、まあそうね、でもう一回チャンスってのはなかなか来ませんね。あの3回目の引き戻しっていうか、まあね、あそこがもったいなかったね、2連みたいな。であの後ね、あの初当たり2発取ってるんですけど両方とも単発なんで、まあ、そこが生かしきれませんでしたが、まあ無事、連勝継続と。なんかわかんないけど、あのちょこっとだけ勝つよね。いや、そうなんだよね。ちょこっとだけ勝つんですよ、うん、なぜか。で、気になるアプリの方はプラス3352枚。うわすごいわ。すごいね。すごいわ。ただ向こうは7000ゲーム回してますんで、すさまじい速度で最後追い上げをね。出玉率 118.79%。 あー素晴らしい、ちょうど6みたいな。向こうは設定5だそうですね、アプリ結果出ましたからね。アプリは設定5だった。まあ、ああやって見てるとね、まあ、5と6とかの区別って難しいんだもんね。まあそうね、というわけでなんとか連勝をまた飾りましたね。いやこれあるね、もう今6月始まりましたけど、そうですね、で6月分あれあと1回来るか、6月にあと1回行きますね、中旬ぐらいね。もしもすごいですよ、だから次の6月の収録をプラスで終えれば、はい、半年間負けなし。そうですよ。で同じことやればなんと1年間負けなし、そうなんですよ、伝説を作れるかもしれない、はい、というわけで今日もなんとかプラス様をもぎ取って終了と相なりました。なんか8月にね、パチタウンさんが、11周年でなんか特別編を撮る予定です、はい、そちらも見ていただければね。久々の懐かしい感じでいきたいなと、うん、思いますよ。すごいね、パチタウンが11周年でこの番組が10周。そうです、10周年、はい、すごいね、すごいね、続けたもんだね。ほぼやってるってことでしょ。ほぼやってるよ、だって一発目の動画だから基本的に。もうちょっとあってもいいね、なんかどういうこと何かなんか、なんていうの、何かもうちょっとなんかあってもいい、ね、何か。そう考えるとなんていうの、元祖なわけでしょ。元祖だね、まあ、元祖と言っても過言ではないわけでしょ。パチタン的な元祖です。別にお金とかじゃなくて、お金とかじゃなくて、なんか空気として、そう、僕たちが元祖です、ね、なんかさらっとやってるじゃん。まあそう、なんとなくやってるから、もうちょっと、なんていうんですか、歩み寄りがあってもいいかなと思いますね。よくわかんないけど、お前らが勝手にやってるだけみたいな感じに、ずっと10年間なってますけど、うん、なんかもうちょっと、意外と頑張ったんじゃないって思い始めたら、優遇してくれてんじゃん、いろいろ。いや優遇はもちろんして、ね、優遇っていうか、扱いがにも不満があるわけじゃないよ、うんうん、なんか空気まあ、確かに大御所感は出ない。終電のさ、うん、生放送とかあるじゃん、はいはい、あれに関しても来れますかみたいな感じでしょ、うん、でしかもひな壇だしね、うん、これそうそうそうひな壇で、ちょっと来れますかだし、遅くて行けねえしみたいな、うん、そう、まあなんか確かにそう考えると結構頑張ってきたんだね。いいじゃないですか、まあまあまあ、ね、いいですけど、我々みたいなずっとこれぐらいのがいいですよ。まあ、ふと思いましたという。そんな重たいもの背負わされても困りますから。そうそう、これぐらいでいいんですよ。それではまた次回、半年間の監視をかけて見ていただきたいと思います。それでは今日はこの辺で終わりたいと思います。こちらの大好き。